誰もが運気を上げたいと思うものですが、中でも金運を上げたいと願う人は多いかと思います。金運を上げるためにいろいろと紹介されていることを試してはいるけど、効果が実感できていない人もいるかと思います。そういう人はもしかしたら金運が逃げていってしまうような行動に気づかないでいるのかもしれません。本動画ではこれだけは最低限やめておきたい金運が下がってしまう風水の NG ポイントを5選ご紹介します。金運が下がってしまう風水の NG ポイント5選。1、玄関マットを敷いていない。玄関マットは汚れるし洗濯するのも面倒などの理由で敷いていない人も多いのではないでしょうか。しかし玄関マットは風水において悪い気を追い出してくれると考えられています。外で様々なものと接触し悪い気を持ち帰ってしまっても玄関マットによって取り払うことができるのです。悪い気を持ち帰れば必然的に金運も下がることになるので玄関マットは敷くようにしましょう。2、使っていない壊れた傘を置きっぱなしにしている。外出中に突然の雨に襲われてついコンビニでビニール傘を買ってしまった経験がある人は多いかと思います。そしてそれが何本も溜まって玄関に置きっぱなしになっているということはありませんか。風水では使っていない傘や壊れた傘は良くない運気を家の中に運んでしまうので必然的に金運も下がります。不要なものを持つということは不要なエネルギーを持っていることと同じです。そして不要なエネルギーでいっぱいになっていれば金運などの良い運気が入ってくる隙がありません。壊れた傘や使っていない傘に限らず使っていないもしくは壊れたものはすぐ捨てる習慣をつけましょう。3、部屋に黒いものが多い。いつもくつろいでいるソファーが黒なら金運が下がる可能性があるので違う色に変えることをおすすめします。風水では部屋の中で黒いものの割合が多いと行動力ややる気が奪われてしまうと考えられています。すると仕事にも影響が出てくるので必然的に金運も下がってしまいます。モノトーンでシックな部屋であればクッションや布などの小物を明るい色にするなど黒色とのバランスを取るように心がけましょう。4、ドライフラワーを飾っている。生きているお花はお世話が大変だという理由でドライフラワーを飾っているという人もいるのではないでしょうか。しかし風水ではドライフラワーは生きているものではなく強いマイナスエネルギーを発しているものと考えられています。マイナスエネルギーが部屋にたまると金運にも良くないのでドライフラワーはやめて生け花を飾るようにしましょう。5、トイレが汚い。風水では家の中でトイレは最もマイナスの運気がたまりやすい場所だと言われています。トイレが汚れていると金運だけではなく全体の運気が下がってしまうのでトイレ掃除はしっかりと行いましょう。また風水では布製のものはマイナスの気を吸収しやすいとされています。そのため取っ手カバーをつけたり蓋などに布製のものをカバーをするのは避けるようにしてください。そして本や新聞スマホなどをトイレでいじったりしてトイレに長居することが厳禁です。そうするとトイレに持ち込んだものにもさらに自分自身にもマイナスの気がくっつくので金運はもちろん全体運が下降します。以上いかがでしたか。金運を上げるには金運が上がるとされている風水だけを意識するのではなく NG とされることにも注意を向けないといけません。ぜひ参考にしてみてくださいね。